お、タケ釣れてるやん。あ、はい。なんだ。またやった。だ、貸しみ。だけ。緩めてる。じゃあ頑張って一匹釣ろうな。よし、オッケー。ちょっと待ってよ。はい。たけ、ちょっと垂らしすぎや、垂らしすぎや。うん。もうちょい負け。もうちょい。あ、そんぐらい。お、いい感じや。はい。魚に引っ張られて落ちんなよ。たけ、俺さ、引っかかる。ビッグフィッシュはいないのか、ビッグフィッシュは。お、タケ釣れてるやん。え、地球なんか絶対釣れないって。地球、タケ。え、いや、タケ言っとくけど、そのルアーで地球釣ろう思ったらお前1分ぐらい放置しとかないそこにつかんねんから。タケ、絶対に地球を釣らせないためにその手のルアーにしてるからどれ、どこでいや、俺のポッパーだよ
ちゃそうやな。同じくらいか。ちょっと大きくなったか、さっきのよりは。外さんよ。どうした？また引っかかった？大丈夫？やばい。身のまた入れ食いかなこれ。よいしょい。頭から入れて緩める。ほい。ちっちゃいな。ちっちゃいマジこれしかおらん。48センチ。じゃあこれまた同じサイズ。大きくならんな。疲れただけ。うん。お、偉い、ちゃんとお前糸集めてきた。うん、偉いぞ。なんで俺のだけかからんねんって感じ。私はそういう日もあるんだよ。